本当に誰一人いなくなっちまったんだ。申し訳ありません。てっきり命令だとばかり思って。いかがいたしましょう。お望みなら私を廃棄処分にできますが。そうだな、そうしてくれると助かるよ。トラブルはもうたくさんだ。はい、マスター。マスター。嘘だよ。今の命令なしな。命令の中止はできません。なんでだよ。お前は何も悪くない。俺の命令を聞いただけだもんな。だからお前が消える必要なんてないんだ。しかし命令の中止。頼むよ。俺のせいでみんな消えちまってどうしたらいいんだよ。俺を一人にしないでくれよ。頼むから命令を中止してそばにいてくれよ。はい、マスター。いっそ全てが悪い夢だったらいいのに。天使を大事にして。え？決して手放さないで。ともちゃん、今日私日直だから先に行くね。遅刻する。夢ってそれどうなの本当に。俺的にも微妙。マジで。おはようございますマスター。それはい、夢だったらいいとおっしゃったので全て夢にして元通りにするプログラムを起動しました。そんなことできんの。いけなかったでしょうか。いや、いいよいいよ、グッジョブ、最高。でもな、正直疲れたよ。あのマスター、あれも夢にした方がよろしかったでしょうか。ん？何が。そばにいろとおっしゃってくださいました。あれも夢の方がよろしかったのでしょうか。イカロスの好きな方でいいんじゃない。え、それはどういう。そういうことなの。うん。何度も言うけど、俺は平和で普通の生活を送りたいのだ。それなのに俺の周りと来たら殺人チョップの女に、空を飛ぶ変態、とどめにあの日空からイカロスが降ってきた。こうしていつまでも忘れられない日々が始まったのだ。笑って答えた。
く。あー、いや、そこまでそばにいなくていい。つうか、ドア閉めろ。次回、雨かけるロマン。この番組は角川書店とご覧のスポンサーの提供でお送りいたしました。